ございます。こんにちは、こんばんは。愛島翔子元井じまちゃんす。動画を初公開してから1週間が経ったっす。たくさんのご視聴、高評価、そしてコメントありがとうございます。しかし1週間っすか、早いっすね。社長が30代になったら時間が流れるのもっと早くなるって言ってましたけど、怖がらせてくるのやめてほしいっす。